12月22日に登場を迎えることになりまして、かぼちゃのおやきゆずあんかけという普段皆さん作らないかぼちゃのメニューをご紹介したいと思います。4分間加熱してまいります。かぼちゃ苦手な人も好きになるわけですね。で、中はペースト状で、上下がその固く締まっている状態なので、それが美味しいメニューですね。塩味もあって甘みもあって、その両方がこうしっかりと立っている。あ、もうね、柚子のいい香りがいたしますです。すごいお上品な味ですね。12月22日に冬至を迎えることになりまして、冬至にはかぼちゃを食べるのが古くからの習わしだそうです。そういうわけで今日はかぼちゃのおやきゆずあんかけという普段皆さん作らないかぼちゃのメニューをご紹介したいと思います。それでは参りましょう。材料紹介から始めさせていただきます。かぼちゃ、かつおだし、砂糖、塩で、あんの方ですね。あんの方もかつおだし、醤油、酒、みりん、砂糖、塩、片栗粉、水溶き片栗粉、ゆず果汁を使いますね。で、最後に柚子の皮を散らして出来上がりということになります。ではまずかぼちゃを柔らかくするためにレンジにかけてまいりましょう。5センチぐらいのサイズにまず切り分け、耐熱のボウルに入れ、ラップをいたします。ラップをいたしましたら600ワットで4分間加熱してまいります。その変なテンションでこのままずっといくんですか？変なテンション、失礼な方ですね、本当に。栗原さんらしくない、そのおしとやかな感じでずっといくんいや、ですか？1年の終わりを迎えるわけじゃないですか。ね、1日で一番日が短くなる日ですか。そんな時にやっぱりいろんなことに思いを馳せると、ちょっとね、なんていうかしんみりした気持ちになるじゃないですか。はい。今年はそうですね、総括すると今後の生き方をどうしようかなと模索する年でありましたね。このやっぱりね、5年くらいはちょっと迷ってたということもございまして、非常に平坦な道のりを歩いてきてしまったかなという。なぜなら1年が経つのが早いということは、行きは遠いかもしれないけど帰りはすごく近く感じるわけじゃないですか。時間が経つのが短いということは、やっぱりなぞった生き方を5年間したなという自覚がございましてですね。はい。良くない。残された人生ね、全力できないと。はい、終わり。はい、なりましたんで取り出してまいります。では熱いので気をつけながら開けてまいります。左右からね、こうやって開けると熱をもろに浴びないで済みますからね。で、下にこのように水分が溜まっておりましたらですね、キッチンペーパーでちょっと拭き取っておきますね。水分を拭き取りましたら、このようなマッシャーですね、これを使いましてかぼちゃを潰してまいります。かぼちゃもタチがございましてですね、結構水分が多いものだとねっとりするんですね、この時点で。で、水分がないものだとちょっとパッサリ仕上がるので、この後だし汁を加えるんですが、ちょっと目安で覚えてください。少ししっとりとしたかぼちゃだったので、今日入れるかつおだしの半量ぐらいで十分なんじゃないかな。ちょっとずつ加えていきます。まず半量で、熱いうちに溶けるようにここでお砂糖で、お塩少々でよく混ぜます。いけそうですね。全量いきます。はい、このような状態ですね。ちょっとスプーンの底で撫でると滑らかな表面になるぐらいの柔らかさというべきですかね。ではこのペーストをフライパンで表面焼き付けていきます。まずフライパンを熱します。で、だいたいこのペーストの量で大きめの2個分って感じですかね。だから
2分の1ずつに分けて、まだちょっと熱いんでね、ちょっとやけどに気をつけながらこのように丸く成形していく。かぼちゃ餅みたいな感じでございますかね。こういう感じですね。これ焼いていきます。でチリチリと音がし始めたらちょっと焦げやすいので弱火にしていきます。この時フッ素加工されていないフライパンだとかなりくっつきやすいと思うので、それだけご注意くださいね。こういう感じかな。こういうね、この焼き目の香りが非常に重要な要素になります。表面をゆっくり固めていく感じですかね。だんだんテンションが戻ってきましたね。いろいろ話しかけるからだよ。キャラの維持がちょっと辛くなってきた。いや別に辛くなってないです。ね、かぼちゃ好きな方は本当に好きですよね。かぼちゃサラダ、かぼちゃコロッケ、かぼちゃ煮たやつ、かぼちゃの天ぷら。そうですね、かぼちゃの天ぷらもそうですね。焼き加減がこのぐらいになったら、両面ですね、このぐらい焼き目ついたら1個はもう盛り付けて、そうするとですね、この焼き目の香りも味になるんですけど、表面のところがちょっと硬く締まるんですね。で中はペースト状で、上下がその硬く締まってる状態なので、スプーンとかでこうやって取った時にそのテクスチャーが出るんですよ。はい、それが美味しいメニューですね。では、あんを作っていきます。お鍋の中にかつおだし、酒、みりん、お砂糖、背湯、お塩で火にかけて一煮立ちさせます。この間に柚子果汁を絞っておきますね。ちょっと今日はですね、青柚子しか手に入らなかったんですけど、皆さん黄柚子が売ってればぜひ黄柚子でね作っていただいていいと思います。水溶き片栗粉も作っておきましょうね。片栗粉にお水を入れて溶かしておきます。しっかりと沸いてアルコール飛んだら、ここに水溶き片栗粉を入れていきます。とろみついたら火を止めて、ここに先ほど絞った柚子果汁ですね、小さじ1加えます。で再度しっかりと混ぜて、もうね柚子のいい香りがいたしますです。で最後にこのあんを先ほど焼いたおやきにかけて、皮ですね、はい、完成でございます。ではかぼちゃいただきます。しっかりとあんをつけて、いいですね。やっぱりほら表面のところはここはしっかりしてるんだけど、中はしっかりとねっとりとしているっていうね。美味しいです。すごいお上品な味ですね。かぼちゃ苦手な人も好きになる味ですね。塩味もあって甘みもあって、その両方がこうしっかりと立っている、シャキッとした、角のある味ですね。かぼちゃってやっぱり味ぼやけやすいです。少しこういうふうにやっぱあんを別にして、あんの塩味をちゃんとコントロールしてあげて、かつこうやって食感のテクスチャーまで応えると、非常に上質なお料理にかぼちゃも変わっていきますですよね。はい、この冬至の時期にかぼちゃを食べるという古くからの習わしに従い、皆さんこのレシピでかぼちゃを召し上がってみてはいかがでしょうか。ごちそうさまでした。